ぎです。どうも、おはぎです。何の音これ？なんか聞いたことある音やけど。わしんさん何これ？しょうぽさんがつけてくれてん。しょうぽさんの？じゃあこっから飛び降りたらどんな音なる？なんかめっちゃ痛いような気がするこの音。大丈夫か、おはぎ抱っこしたろ。多分そういうのいいねんって。